ちょっと待って、インターバルはね、なんか序章とか押すときとインターバルあったじゃん。それがなんでなくなったの？あ、なんかあの黄色い傘懐かしい。なんか俺も小学生の頃ああいうなんか黄色い傘つけてた気する。ああいう黄色い傘使ってた気がする。傘つけてるってなんだ。え、お母さん？お母さんはつぐみちゃんって読むもんね。あ、え、ハッピーエンド来た？ハッピーエンド来た？よかった。よかった、ハッピーエンド来た。帰ってきたんだ。お父さんも呼ばなきゃ。ど、ほんとどこ行ってたの、ほんとに。ですよねー。ですよねー。すっごい方かな、読みにくいよ。お母さんの文字読みにくいよ。お母さん、上向かないとダメ？怖いってマジで。口を閉じろ。うわ、ちゃんとつぐみちゃんって聞こえたわ今は。無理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 無え、これでもつぐみちゃんいないよね、もう。多分。パパ！つぐみ。あ！お父さん仕事を辞めても探し出してやるからな。お父さん。仕事なんかよりお前たちの方がずっと大事なんだ。お父さん。お父さん。もうマジで心えぐられてきた、本当に。もう幸せな家族を返してやってくれ、この人。ドゥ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 。不自然すぎんだろ、あれ。なんだあれ。うおー、なんだこれ。意外と淡白。意外と反応淡白。なんか事故でもあったのかな。っていうか、なんや。そうそう、なんか電柱増えてるよね。電柱やっぱ増えてるよね。電柱なんか増えてるよね。ああ、それどころじゃないもんね、お父さん。あとでもう一度警察に行ってみよう。え、でもどうやったら見つかるんだろうね。どこに行ってるかもわかんないもんね、パッ、あのお母さんとつぐみちゃんが。うん、警察もどうやって見つけた。あら、あっ、こ、あ、めっちゃむせそうになって我慢したから、ちょっと今めちゃくちゃなんかあの胸のあたりの骨が痛い。もうやばいって、もうよくないこと起こってるよこれ。もうおかしいよあれ。おかしいよ、あの赤いの。何？いちごシロップ？いちごシロップ？もう無理。ちょっと待って、無理。無理、ほんま無理。ちょっと待って。聞こえない。やばいって、マジでこれ。これお父さんも、なんて言ってんの？お父さん、え、なんて言ってんの？お父さんなんて言ってんの？アバター？なんか視界がすごいグワングワンなってない？これ
なんか変な感じになってるよね。後ろのやつ顔かと思ったけど顔じゃねえな。あれあれは顔じゃない。顔、これは顔、これは顔。ちょっと待って、無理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 。なんでこの一家が、なんでこの一家がこんな目に遭わなきゃいけないんだよ。なんかしたのかこの一家が。無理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 。ちょっとふざけてない、つぐみちゃん。ちょっとつぐみちゃんもお母さんもちょっとふざけてない。無理、ちょっとおかしいって。あれおかしいって。あれ後ろに歩いてんの何あれ。エプロンしか原型ないじゃないの。どこからがヘッドホンから聞こえるよ俺は。うわっ、わけないけど。後ろの、後ろのやつ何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 、何何何何何何、怒じゃないのよ。笑っ、ごめん、怖すぎてすぐエンターしちゃった。ごめんごめんごめん、ほんまにごめん、ほんまにごめん。多分まだ動きあったんやけど、マジで怖すぎてすぐエンターしちゃった。本当にごめん、本当にごめんやけど、そんなに申し訳ないと思ってない。あ、これもうだ、ダメダメダメ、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 ダメ。これもしかしてもう、もうダメ、もう、もうダメですかこれ。なんでそうなんの、どこ、ここ本当に動けないぞ。クソ、どうなってるんだ。無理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 。バケモンド、バケモンド、なんでわかんだよ。なんでわかんだよ。そんなところにいたのか。そうは、ちょ、怖い、無理無理無理、ちょっと、ちょっと待って、なんだ、なんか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 、近いんだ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 、こっち来んな、こっち来んな、逃げろ、逃げろ、パパ、逃げろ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 、おい、絶対助けてくれる面じゃねえ、絶対助け、食われるー、うわぁ！冷静なん？いや、こっちみんな。すぐみ？に？なんで？雨が。倒されん、ちょ、
あれやな、あ、怖すぎたら悲鳴とか出へんねんな。つぐなひ、わあ、悲鳴出るわ。え、これは何？傘と、なんなんこれは？何を意味してるんだこれは？いやー、3話も怖かったね。うん、なんか日常侵食リアルホラーっていうのがなんかすごい分かったわ。なんか最初普通にさ、なんかよくある親子の会話っていうかさ、まあなんか日常を演出しといて、でだんだん壊れていってるみたいな。なんか今回でその継ぐの日っていうコンテンツの真髄を見た気がするね。なんか俺正直最初余裕だと思って喋りまくってたんだけど、途中からマジでふざけれなくなってたわ。あー、超怖かった。まだ結構あるんだよねこのシリーズ。へへ